はい、トモです。皆さんお疲れ様です。それではトミネーションやっていこうと思います。最近本当ラグが多いですね。いろいろなバグも見つかってちょっと大丈夫かなという感じですけど、バッチがね、この前あったみたいですけど、それでもね全く治ってないですね。さてこのマップはね、ちょっと最近この ASM1 っていうね、サブマシンガンにハマっていまして、これ使ってやってみようかなと思います。早速ね、ゴールドにしていたりします。お、始まったばっかりか。よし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 。おお、よし。これにね、足のスピードを速くするのをつけてやるのがハマっているんですが、ちょっと UAV 落としますかね。UAV はもう自分のために落とします。多分誰も落とす人がいないあたり、ね、皆さん、ロフィーかな？あれつけてプレイされてるのかなーっていう感じですけど、ロスト C なんで、よし、ちょっとここい影がある、影がある、あなので、もうね、普通上の UAV はやっぱり自分のために落としてるみたいなもんですよね。ナイス。このなんかいい取りポジションないかな。お、ナイス SB。 OK。 ああ、そうなんですよ。上から地味に見られるんですよね。ちょっと待てよ。どこに投げてやるか。中かな。B 守りますね、僕。ヒットマークあり。逃げたな、僕に。映らないもんね、中に逃げてる人。あれ、左にいる人敵か。くそ。よいしょ。ナイスです。そこいるね。 OK。 なんでこの中にいると思うんですよ。あ、後ろで音がしたよ。あっぶない。寝そべったせいで突っかえた。ナイス。そこ来るぞ、多分。あれ、バレてないと思ったら別の人がいた。ナイス、スポーミングラン。さあ、僕は B を守りますよ。あー、バレてるか。 UAV でも出てたかな。本当辛いですね、UAV も。よいしょ。よし。UAV のアナウンスが流れると、もう絶対敵は僕のところに来てると判断して動いてます。OK。あ、奥にまだいた。どうしようかな。ロストアルファか。その上いるね、じゃあ。真上にいるな。ちょっと待ってよ、下から行くか。あぶんねえ。そうですよね、いつもそこいますよね。では C の手伝いいきます。OK。 取れるか。え、どこ？あ、奥にいた。あ、横にいるのね。さあ、バルサプさんか。OK。そっちに抜けてってる敵がいっぱいいるな。ロフィーの上に、まあ、サプレッサーか。くそ、やりますな。よしよしよし。よいしょ。後ろにいるな。OK。来るなら来い。下に。よいしょ。取ったもんね。よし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 。
このマップ面白いですよね。 B の位置が変わったりとか、結構好きなマップです。よし、そこの旗取って、ちょっとシステムハックが出せますね。よし、UAV ちょっと引っかかって入れない。 OK で、この辺でシステムハック使って一気に詰めたい。いない、この上いるでしょ、下だな。あれ、いない。 OK、 OK、入ろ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 。上には味方が取ってくれてる。ナイスです。ここの B 上取ってくれた方ナイスですね。取ってくれてる。援護行くけど OK。 後ろから来るか。これ後ろ止めてくれた。ナイスです。あー任せて見ておけばよかった。よしよし、あ、いるな。あー、ダメか。オッケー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 、セムテックスが効いた。よいしょ、アルファ取るか。ちょっと無理だな。オッケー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 。下から行ったりしないと、あの KF5 以外はね、射程がほんと短いので、うまく距離詰めていかないと。K5 もね、結構射程長くても、それでもやっぱりサブマシンガンなんでね、なかなか戦えない距離はありますけど、やっぱり。引っかかっちゃった、引っかかっちゃった。オッケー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 。そこいるな。あっち、3人当たった。あ、そうだった、ここ貫通しないんだよ。まずい、まずい、見失った。ちょっとまずいな。 OK、 OKOK、 取れる取れる取れる。このまま僕は B に行った方がいいか。セムテックスあるんでね、ゴリアテ倒しに来ますか。テイキング A か。そこか、この脇を押さえたい。あ、いたいたいた、どこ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 、ははそこにいたのね。ゴリアテがまだ生きてるのか。よいしょ、さよなら。あ、治ったのか。セムテックス一発とかで壊れるって聞いたんですけど、よしよしよし、一回抜けてですよ。後ろに敵がいたけど、もう気のせいということで止めてくれた。ナイスです。よし、ナイスです。あ、いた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 。3、3、3。ルージング B ならもう私は A に行って、オッケー。お、倒して、ナイスです、ナイスです。取れるかな、 A。 A 取れると信じて、そこからね、多分ここに登ってくるので、敵はそこを止めに行きますよ。オッケー、乗る。このまま取る。あーれー、まだいた。よし。よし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 。あー、間に合わないか。テイキングチャーリー。オッケー、あー、もう一人だ。あなた敵、びっくりした今の。たまにあるこの味。今いたね。ああ、ナイス行くんじゃなかった、そのまま B に入ればよかった。 OK、 OK、 そっちから来るかもよ。ああ、さよならよし、 C 行ってみるか。もしくは流れてきてるな。あ、バレてた。見えてたのにな。これ A 来ると思うので A 守りに行きましょう。最後。よいしょ。ナイス。
ちょっと何人いるの。あそこ攻めにくいですよね。守りにくいですし。C よりはまだいいのかなっていう感じですけど。あー、わかったのにな。パラボラはつけてるんで。よしよしよし。でも勝ったな。最後こっち押そうか。よし。20点差ならね、ほんと、僅差で面白いですね。最後の方、ちょっとカクつきましたけど、それでもまだまだ、全然ね、許容範囲なので、もうほんとね、ひどい時はひどいですよね。ツイッターなんかでもね、ちょっと、だいぶ話題になってますけど。ということで、今回はドミネーションをお送りしました。37-24です。6確保でね、敵さんの1位の方が確保してるっていう状態ですけど、まあ、楽しかったんで、アップしてると思います。最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。